はい、KY と時計班の池崎です。野田です。今日はですね、はい、朝日杯フューチュリティステークスの調教診断をやりたいと思います。混まないと。やるね。はい。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、まずいつも通り関東馬からいきたいんですけど、うん、まあ、あいうよ順に、はい、オーサムストロークですね。どうでしょうか。そうね、こんな大きな馬じゃないしね、ようやくね、まあ、4、50くらいの馬なんだろうけど、でも体の使い方が大きい。うん。なんか、弾ね、しっかりなんか、体大きく使って弾む感じだし、まあ、今週もね、ゴール前の反応は良かったし、はい、うん、バネ感じるんで、いいと思います。はい。次が、クリーンエアですね。いかがですか？そうですね、結構こう、重心が低い走りで、うん、こう、なんかこう、雰囲気がすごく良くてですね、うん、まあ、いかに走る馬だなっていう状況を見せてますよね。うんうん、そうだね。まあ、年長馬ともね、しっかり編入してますし、うん、まあ、現時点でのね、こう、ポテンシャルというのは感じます。はい。はい。次が、里見のキラリか。そうだね。あの、まあね、1000、2000、4しか使ってない馬なんでね、その辺が気がかりなんだけど、フォームとかを見るとね、そんなにちょこまかしてないし、うん、まあまあ、ゆとりもあるしね、まあ、力感も良くてね、うん。うん、まあ、意外と持つんじゃないかなっていう走り方には見える。はい、そうですね、うん、うん。単純な短距離馬ではないかな。うん、なさそうな感じがするんで、あと、ね、走りの雰囲気もいいんで、うん、はい。まあ、期待できるんじゃないかなと思います。はい。シトラウス。さあ。そうですね。まあ、これは関東馬のね、筆頭格というか、うん、主役になると思うんですけど、うん、やっぱりもう、行きっぷりが抜群ですし、うん、なんていうか、こう、身体能力の高さをね、感じますね。うん。もうぐいぐい走っていきますからね。そうだね。でももちろん時計もね、4波論50秒4かな、うんうん。おそらくハンドで最速ですよね。この人。はい。ただまだちょっと、なんというか、はい、荒いよ。そうですね。残っそら辺の改善がされてないのがあるよね、はい。うん。まだちょっと口の人がその辺の難しさはどうしても、残ってますけどね。ね、体力お化けだなっていう感じがするけどね。はい、それだけでカバーする可能性があるんで。うん、そうだね。それくらいのポテンシャルはある。はい、感じます。うん。最後がセットアップ。そうね。うん。先週から思ってたけど、うん、無交渉からすごいよね。うん。あ、そう、先週はそっか。はい。あのね、先週もそうだったけど、無交渉からずーっと歯にぐーって取って行きたがっちゃってるのよ。はいはい、で、今週ちょっと改善するかなと思ったら、やっぱ改善されてはいない。うん。ただね、先週は、なんか、持ったまま来て、追ってさっぱりっていうね。はい、あれっていう、あ、やっぱ引っかかった分かなと思ったけど、うん、今週はまあ一応ちゃんと伸びたから。余力ありましたね、うん、今週は。少しね、やっぱ良化した。はい。うん。まあ、これなら力出せるかな、あと実戦で落ち着いて走れれば。うん。うん、と思います。はい。関西馬ですね。そうだね。有力どころだと、うん。デイリーハイ勝ったジャンタルマン。ああ。そうね、やっぱテンションが上がらないように調整してる感じだから、うん、単走でね、はい、その辺でまあこれ以上はない、まあまあ前走も楽勝だからね、これ以上求めるのはここかもしれないけど、これ以上はあるかなっていうね、ちょっとフォームも上ずり気味でもあるし、そうですね、少し頭高めな走りというか、うん、ちょっとね、はい、まあまあ前走くらい走れれば問題ないんだろうけど、急上昇とは言わんね。はい。うん。他だとどうですかね。うん。僕が少し気になったのは、うん、まあ、一戦一勝馬なんですけどね、うん、金馬。うん。タガノ LP だってますね。うん。これは走りそうだね。まあ、ハンドで調教されてるんですけど、うん。なんていうかね、ゴールに近づくにつれてのね、加速がすごくて、うん。まあ、鋭さ感じますね。まあ、これね、はい、ちょっと気になってるから、ちょっと調べたんだけどね、かなり。はい、これ時間帯もね、なんか結構7時30何分とかで、はいはい、少し荒れてる時間帯。そうそう、下が荒れてるなと思って、うん、時間調べたら、はい、あ、結構ね、もうかなり他の馬に踏み荒らされたような馬場の時走ってるから、ね、で、これくらい出れれば上等かなと思います。はい。はい、どうですか、他にもう一頭ぐらいいますか。そうね。いや、結構、だって他のも、なんか、折り合いの難しそうなのも多くない？はい、なんか全般的に、はい。なんかエコローバルツとかもね、うん、ちょっと、実績的には気になる馬なんだけど、
やっぱちょっと苦労してるなっていうね、うん、まだこれも、なんか、このメンバーにありがちな、なんか脚力すごいけど、まだ若いなっていう。ダイナミックなんですけどね。今回はちょっとね、はい、トータルって考えてもちょっと難しくない？そうですね。まあ、まとめにいくと、ね、どうなりますか？タガーの LP で押します。ですね。僕も、まあ、それが一番調教いいのかなと思いますね。うん、あと、オーサムストロークいいね、うん。これは文句なしだと思う。はい、うん。じゃあ、そんなところで、はい、予想頑張りましょう。はい、どうもでした。